ダメだな。これが破れた。時間かかっちゃうかも。これそしたら綺麗に撮るんだったら、あちょっとあ、じゃあいいよ。綺麗に撮るんだったら。一回それ俺。これこっち挟まってるんだ。あ、ここで挟まってるんですね。あ、違うな。違いますよね。あ、純正挟まってんのかな。あ、やっぱ挟まってますね。ほら。挟まってます。こんだけ厚み違うんですね。長さが。こなんですかね。あ、人生は挟むようになってる。そうですね。こういうやつ。なんでいいかな。いいからとりあえず上にこうやってくるようにしました。こっちは挟まってないで、そのまま抜いちゃうと。そうですね。これは結構綺麗だな。
同じ角度ぐらいにしましたからね。ああ、はいはい。終了でございます。